天聖貴族の万能開拓拡大&縮小スキルを使っていたら最強領地になりました。星さん。元社畜だった主人公の人族のオスがスキルガチャがある異世界編の堺貴族の次男に転生、その辺境貴族の父者と兄者はクッソ偶性の戦闘狂で、スキルも戦闘向けのスキルだということで主人公は領地はこの二人に任せていれば安心だし、自分は前世でできなかった断民を貪るニート生活できるだろう、という感じ。ところがなんやかんやあってスキルガチャで拡大&縮小のスキルを手に入れて領地に戻ってみたら、モンスターの襲撃によって領地はめちゃくちゃ、優秀で偶然の父者と兄者は行方不明になってしまっていたので、残念ながら主人公は漁師として働かなければならないという感じから始まるギャグ漫画。テイストはギャグ漫画だし、出てくるキャラも前半のヒロインであるメイドさんだったり、執事の性格がぶっ飛んでて面白いし、シナリオも家族が行方不明になっているというややシリアスな感じだが、いい感じに笑いに変えておりでね。内容も可能な限り労働は他人にしてもらうというクズ性格であるが、しっかり自分の仲間のことだったりを考えて行動する憎めない奴に仕上がっている。ここからネタバレ。シナリオも拡大&縮小が生きるシナリオになっており、ミニチュアを作るのはクッソ上手だが等身大スケールだと何も作れないポンコツのドワーフのメスのミニチュアを拡大を使って解決したり、巨人族のメスを縮小を使って後半のメインヒロインにしたりといった感じ。